それでズバリブラザーということで、今日はさ、はい、本来ね、はい、10日ぐらい前、はい、明らかに雨だった。雨で予報だったんですね。どんどん今度は曇り雨で、曇りになって、どうだよこの天気。すごい晴れ男出ました。晴れ男出ましたよ、うん、ね、いつも危ない危ないって言ってて、もうすっきりになりますよね。確かに、はい、やっぱ雨降らないと死んでるもん。死んでるですよね、バイクだからね。バイクはね、毎度ですよ。毎度どうもどうも、東京ドーム、いやいや東京ドームはどうも、大阪ドーム、いや大阪ドーム、福岡ドームああなるほどね。あ、だけどあれだね、ちょうどお盆前だから、はい、すごいですよ人が。みんな時間作ってくれてね、暇ないって多いんですよ。そんなことない。いや、もうみんな楽しみにしてるんですよ。そんなこと言ったら怒られちゃう、ね、怒られちゃいますよ、暇してるとは言った。やっぱ今日は楽しみにしてくれたということで、はい、またレコード出すときに、はい、半分ぐらいは考えてくれっかね。わかりました、頑張ります。前回ほとんどは兄貴におんぶに抱っこだったんだよね。でもね、俺ね、改めてヘイブラザーをね、詩をね、こう、いや、いいなって自分で思ってる。詩の世界がね、二人のためにこうやったような、難しいんだよこれね。そうですよね、やっぱこう結構ね、なんか我慢強いというかね、辛いことを知ってる人間と、辛いことを知ってる人間と、でこのだから、猿じゃない、猿じゃねえから、鳥じゃない、あ、馬が、どれぶん時間かかったな。そこに行く馬が、まあ、そんなわけで今日も元気よくかっこよく行くんで、よろしく。ヘイブラザー、イエスブラザー、エブモーネスブラザー。生まれのビッグジョー、
快なビジョン、テキサス生まれのビジョン、ナイスガイなビクチョン。Yeah.
あんかけ、あんかけ、あんかけ肉ご飯。
16の頃からあんかけ肉ご飯なぜか知ってる。ありがとうよ。なぜか知ってる。違うってば。食べるとそれは大好きだからさ。踊るよ。お腹すいた。肉ご飯、肉ご飯、肉ご飯、いくよ。あんかけ、あんかけ、あんかけ肉ご飯、飯の上に乗せればあんかけ肉ご飯、やっぱこれだね、うまい、やっぱこれだよ、間違いない、他にいらないこれさえあればいい。ああ、この世の全てが肉ご飯になったらそれはとっても嬉しいけど、ご飯になったらそれはそれで大変だね。青い涙は人に見せないと誓った日の俺にあんかけ肉ご飯、虚しくて情けなく見せたら俺に優しく微笑むお前はあんかけ肉ご飯、さっきからダンスのコンテストでしょ。いやいや、ダンスのコンテストでしょって言うけど、ちゃんと見ててくれた。見てたよ、あそこのあのカーテンの影から。え、カーテンの影から。うん、え、見てたの。見てたよ。それ覗いてたよ。覗きやめろ。また罪を犯したの。罪じゃねえから。もう覗きはダメですよ。審査してたんだから。あ、審査してたんですか。してたよ、だってお前。え、ダンスって言ったら俺だろ。え、田代さん、なんで、うん、ダンスったら俺じゃないの。なんでやの。お前、知らないの。知らん。踊りってたら俺だろ。ああ、踊る大捜査線。捜査されてねえよ、俺。なあ、ひろと君、お兄さん知ってる。え、あ、ワイドショーで見たらしいです。やかましい、そんなこと言ってねえよ、今。え、一言も言ってない、そんなこと。あ、言ってないですか。最高者なんでもやれるさ。嫌われ者と言われても最高者おいらの大事さ。サムシンカフェボンバースタケ、サムシンカフェバスターザケ、ツイスター写真家のけど一緒に乗らないかい。イカれたやつが集まれば最高さ、みんなでロックロール、サムシンカフェボンバースタケ、サムシンカフェバスターザケ。落ち着くさ、なんてバカバカしい言葉さ。暇を隠すことはない最高さ、おいらのたち
さ差し込めボンバースだけ差し込めバスターズだけ差し込めボンバースだけ差し込めバスターズだけじゃあ今日はちょっとお手伝いに来てくれましたですね、今日田代くんがですね、いやどうしても歌は歌わないと俺は今日は帰れねえって言うんでですね、一曲田代くんがですね、歌いますんで皆さんもですね覚悟して聞いてください、覚悟して聞いてくださいね田代くん衣装変えた、衣装変えた、余計なこと言わないでください村さんいや田代くんの歌一回聴きたかったんですね
頑張って歌ってください。いつもやってるじゃないですか。か今日ね、あのシャバダバの、ファン あの方で刑事さんがいらっしゃいまして、仲間5人連れてきたからって言って、先ほど一緒に写真撮ったんですけど、なんか俺のそばでって匂い嗅ぐんですよ、なんかね、あとハグしたんですけど、なんか身体検査みたいな、やめてください。バレてねえよ。あ、バレてって変な言い方すんな。やってねえよ。逮捕やめろ。やめてくれ。もうなんか緊急逮捕になったらどうするんだこの野郎。一生ついて回るな。しょうがないですね。本当にね。はい、わかりました。本当にヒデ坊いいやつだからね。翔くんの面倒も見てるし大変だよ。今度あのいろいろ今宮迫とか面倒見ようかとか言ってる。そうなんだ。さすがブラックエリア大好き。ブラックエリア、はい。これ一緒に歌う。それではあの一緒に歌ってもらって、そしてみんなも歌える曲、シンデレラ。真っ赤なドレスでどこ行くの、踊りに行こうよ、汗のイエイエイエイ。シンデレラじゃあるまいし、時計なんて見ないで、見ないで。シンデレラじゃあるまいし、時計なんて見ないで、見ないで。2番お願いします。何するの、踊りに行こうよ、ロックンロール。本当は俺のこと好きなんだろう、わかっているのさ、イエイエイエイ。シンデレラじゃあるまいし、時計なんて見ないで、見ないで。シンデレラじゃあるまいし、時計なんて見ないで、見ないで。シャス
またハングリーはですね、12月の30日、忘年会を予定しておりますので、ぜひまた待ってますので来てください。今日は暑い中本当に本当にありがとうございました。